オーディブルは分かりやすくて比較的、例えばオフェンスはこういうディフェンスで来ると思ったんだけど、すごいブリッツやってくんじゃないかなと思って、みんなマンツーマンで後ろ守るんだろうなと思ってたんだけど、意外とおとなしくゾーンできたぞとかですね、もしくはいやこのシチュエーションにブリッツ来ないと思ってたのに明らかにブリッツの構えだぞと、何かしら想定したことと違う、もしくは例えばこの突き方が来たらもうこのプレー絶対やるよって決めてる時はそのプレーを出すし、だからそれはどういうちょっとルールにしてるかっていうのはチームによるんですけど、いやー想定したディフェンスとちょっと違うの来たなというと、じゃあこのディフェンスに対して何が言うべきかっていうので受け身的に変えるとっていうのがあると思います。でストロングサイド、フィリードサイドに人数増やされてるのは右のランばっかりやってるからことがあるんであれば、いやじゃあ今度こっちのラインからっていうことを言うんですよ。単純にそれはもう人数少ない方に有利な方に展開してるし、あとはもう全面協調でもうみんなもうこうなんとか来てるよねっていうんだったら、じゃあ全員で裏に行って相手で芝の2つ狙おうっていうところもあるし、これは考え方、発想、あと相手にとって一番何がいいかっていう考え方だと思います。左右逆にするのは多いと思います。ディフェンスラインの付き方で左右逆にするとかっていうのは多いですね。だからオフェンスとしてはバランスの取れたフォーメーション、片っぽ 5.5 に片っぽ 5.5 みたいなのはディフェンスとしては一番やる。こっちに人数を集めてみたら、こっちはやると今度逆にものすごい少ないよってことになるので、だから例えばですね、こういうフォーメーションがあるんですけど、これチームの考え方で人数多いとストロングサイドの人もあるんですよ。一緒だったらフィールドサイド、広いサイド、ストロングサイドの人もあるんですけど、例えばこういうふうにつくとランのギャップは左の方が多いですよ。だけどじゃあ人数で見てみたらイーブンなんですよ。じゃあフィールドサイドをこっち側をストロングサイドでディフェンスすると、今度こっちのランプレーヤーとかやる。だからバランスの取れたフォーメーションでつくとディフェンスは比較的やられますね。いやもう決めてます。いやもう自陣深いところにこれ来たらもうちょっとこれで逃げようとか、このシチュエーションでこれ来たらもうこれで対応しようとか、っていうカードをいくつか QB に渡しといて、でもそのカードの中でどれ切るかは結構クォーターバックの力量もありますね。オフェンスは保守的になるので、もうこれで決めて、これで決めるからなって全員共通項を持ってた方が間違いもないし、プレー変えてます。一番嫌なのはプレーを変えた時に間違えるやつがいるのが一番嫌なんですよ。アサイメント間違える。そうするとパスラッシュ平気で漏れてきたりとか、そういったことで機会を失うのが一番嫌なので、なるべく選択肢少なくするっていうのがいいんですけど、選択肢少ないっていうとこのカードを減るということできることも限られてきちゃうので、そういったことの中でどれが一番確率的にいいかなっていうのを考えながら決めてる感じですね。